皆さんこんにちは。最近歯が痛くて死にそうな森有です。はい、最近ね、森有太ったとかリバウンドとか言われるんですけど、それ絶対違います。てか太ってないです。変わってないです。みんな気づいてないですかね。こっち見るとわかると思う。こっち腫れてないですか。私すっごい痛いんです、ここが。で、虫歯ではないんですけど、まあこっち事故でなんか自転車にボーンと当たれた時にね、歯が崩れて歯周病みたいな、知覚過敏みたいな、分かりやすく言うと歯茎が弱くなっちゃってて、奥歯が欠けてるんです。私半分ない、欠けてるというかないんです、半分。なのでこっちが歯茎がこうなんかずれていってるみたいで、歯医者さんにまだ行ってなくて、電話をして状況を説明したら、見てみないとわからないけどそういうことが起こってる可能性があるので、予約を取りたいんですけど、ちょっとまだ予約がいっぱいの状態でっていうことで、歯医者に行かないでとりあえず今の状況を乗り切ろうと思って、歯周病とか虫歯とか全てに対して聞いて、なんか聞くんであろうなっていうものを調べて、今日はアマゾンで取り寄せました。はい、まずですね、私が買った商品はこちらになります。あ、逆だった。はい、コンクール F っていうマウスウォッシュとジェルコートになります。で、これはセットではいつも売ってなくて、東急ハンズとかで個々に売ってて約1000円ぐらいで買えるんですけど、1個をね。で、これが医薬部外品なんだよね、意外と。でも口コミは一番だったんですよ。はい、こっちが歯磨きの方で、こっちが、うがいの方です。グルコン酸クロル平気シジンっていうのが入ってるので、で、これは昔の映画でお医者さんが消毒のために白いお盆に溜めているピンク色の液体、そんなあったっけ。歯に起こる殺菌とかが、へえ、すげえ、大腸菌とかを15秒以内に死滅させることができる。そして細菌効果の高い歯磨き粉代わりとして、コンクール F は歯磨き粉の代わりとして歯ブラシに数滴、あ、こっちか、うがいの方、あ、これじゃあ歯磨き粉の代わりでも使えるんだ。これどうなん、買う意味あったん。あ、でもこれはこれでね、歯磨き用だから。え、これ歯科用って書いてあるよ。え、歯医者さんにあるのこれ。歯科用って書いてあるよ。あ、一般、え、でも売ってるよ、東急ハンズ売ってたよ。歯医者さんで歯磨き歯科用の歯ブラシ買ってきたの、おばあちゃんがこの間。ほんで、ちょうどねこれ持って帰ってきたので、しかもピンク、イエー、いざ、え、これですよ、いざっつったけどさ、どんぐらい垂らすんだろうね。あ、え、あ、え、グリーンかと思ったら透明だった。あ、歯医者さんの匂いがする。歯磨きします。これ泡立つんかな。はい、ゆすいできました。なんか嫌なカピカピ感もなくて、歯医者さんの後みたいな感じ、すごい。なんか私もともとの歯がね、すごい黄色くてすごい嫌なんですよ。で、人間の歯って黄色なんですって。白く見えると思うんだけど、みんななんかね、もともとの歯は黄色なんだって、この歯の色って。で、黄色だけど、その上にもっと、例えばヤニだったり、タバコ吸う人はね、ヤニとかなんかついてたりとかするから、もっと黄色く見えるみたいな。で、私はほんと元々歯が黄色くて、それがすごいコンプレックスで、小学校の頃からずっと歯が黄色くて、で、ホワイトニング行ってもなんかね、なんか黄色くてね、すごいコンプレックスですごい嫌なんですけど、まあでもホワイトニングとかも通ってるんですけど、あんまりね、もうあんまりというか、私あんまり変わらない気がするんですけど、これすごいな、なんかさっぱりしてますね。変にこう、なんだろうな、なんとかの香りとか結構売ってるけど、これめっちゃいい。
あとはね、歯医者さんの歯ブラシが最強だった。もうなんか極ふわでファッファッファって磨かれてる感がっぱなくてやばかった。これをやったら完璧でしょうよ。10滴入れます。これをね、1,2,3,4、 早いぞ。5,5,6,7,8,9,10。 はい、ダメ。匂いはそんなしないですね。で、これで本当にうがいをして終わり。痛い、歯が痛い。押して、あ、充電切れた。ふん、食べたくない。ふうくん食べたくないじゃないの、違うの。歯茎腫れてる。歯茎ぐちぐちべ。歯茎痛いから水でやっちゃってる。歯茎に効く。近カビに痛い。寂しい。冷たい。何それ。やだ。近カビになっちゃう。クルクル。ことで、すごい、コンクレームすごい、なんかとりあえずすごかった。で、今私ヘルペスで引っかかってて、多分痛かったんですけど、なんかね、めっちゃ現れた感じがする。テカテカしてるもんだって。歯やべえ。ということで、歯医者に行かなくても歯を直す方法でした。でも歯医者は皆さん行ってくださいね。私も予約が取れなかっただけなので。では歯が痛いよ。でもこれ毎日とりあえずやるから、予約取れるまで。はい、無理やりでした。バイバイ。今日もご視聴ありがとうございました。歯が痛い方は皆さん歯医者へ行く前にでもこれやってみてもいいかもしれない。私はこれやってみた。高かったけどね。はい、痛い、マジで。チャンネル登録ボタンはここら辺に出しておきます。そして過去の動画はここら辺に出しておきます。ということで、森有でした。バイバーイ。